2日目です。2日目です。2日目です。あ、はい。撮ってもらうのを撮る。逆に撮るみたいな。はい、ありがとうございます。なんで切ったんうわぁ。簡単に抜いた方がそれ一キロにして山手線全部いいんでしょ。そんな無茶ぶりよ。よし、じゃあ2日目、レッツゴー。お、今日はボードですね、スタイルが。今日は攻めますね。皆さんの最後の勇姿になるかもしれない映像。ね。死なない程度に攻めましょう。死なない程度で攻めますよ。